ムチャンネルスタート。今日はお正月飾りを準備します。筆と墨汁、それから赤い紙も買いました。ずっとこの商品を見せる動作やってみたかったんですが、その割には適当です。墨汁を用意します。入れました。お犬様は何やら食べ物かどうか気になっているようです。人生初の中華風書き初めにチャレンジします。日本では小学校と中学校に書き初めの授業がありますよね。いい感じじゃない？私の大学には書道専攻というものがあります。そこの生徒さんはみんな字が上手です。私の友達にも書道専攻の子がいるのですが、ある日の授業中、彼女がすごく真面目な顔で、マムちゃんって字すごく下手だよねと言ってきました。自分でも字は上手いとは思っていなかったのですが、真面目な顔でそんな風に言われたので、ちょっとおかしくて笑ってしまいました。春かな、福って書くか。いきます。こうやって書道をしていると心がなんとなく落ち着きます。お、ぽい、それっぽい。下手くそ。口の部分が特に下手くそです。どうやらまだ書くようです。効果があるのかわかりませんが、イメトレをしてます。さてさて、ワムは何を書いているでしょうか。どうやら今年の干支の虎を描いていたようです。虽然还没到新年、但是大家新年快乐。バイバイ。本日もありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。